ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。昔も今も少年たちが起こしてしまう、罪って後を絶たないけど。結局今までで一番恐ろしかった少年、罪って何なのかしら。少年が起こしてしまった事件か。あれしかないだろうな。何かしら？何か思い当たる節があるの？もちろんあるぜ。ただこれはかなり過激なものになっているから心して聞けよ。わかったわ。じゃあ今回は、神戸連続児童、小事件を紹介していくぜ。それじゃあゆっくりしていってね。じゃあ早速今回の本題である事件だが、事件の名は神戸連続児童、小事件。通称榊原事件、榊原生徒事件と呼ばれる事件だぜ。なんだか難しそうな感じだけど、榊原って読むのかしら？その通りだぜ。この事件は1997年、平成9年2月から5月にかけて、兵庫県神戸市須磨区で発生した連続、小事件なんだ。当時14歳であった神戸市立友ヶ丘中学校3年生の中学生が、相次いで小学生5人の命を刈り取ったんだよ。中学生が小学生を？ああ、その事件を起こした犯人の少年が榊原生徒と、名乗っていたことから、榊原事件、榊原生徒事件と呼ばれたみたいだな。そういうことだったのね。じゃあ彼の名前ってことか。ちなみに今回の犯人である榊原生徒という名前は、本人が出版した著書などの名義である、少年 A を元にして紹介していくぞ。了解したわ。まあ少年が起こした事件ってとこまでは分かったけど、どれくらい恐ろしい事件だったのかしら？まあ相当ひどいものだったぜ。数ヶ月にわたり複数の小学生が被害を受け、二人が命を落としたんだ。そして三人が重軽傷を負ったらしいぞ。マジか。通り魔的犯行や亡きがらの損壊が伴った点。特に被害者の、部が声明文と共に中学校の正門前に置かれた点がヤバいぜ。と、部が中学校の正門に？それに加えて地元新聞社に挑戦状が郵送された点など、強い、抑制が伴う。得意な事件であったと言えるぜ。また、犯人がいわゆる普通の中学生であった点も、社会に衝撃を与え、少年法改正のきっかけとなったみたいだな。これは相当な事件ね。それも中学生が犯人だなんて。ここからは時系列に沿って詳しく説明していくぞ。お願いするわ。1997年5月27日早朝のことだ。神戸市須磨区の友ヶ丘中学校正門に、施設された男児の部が放置されているのを通行人が発見し、警察に通報したらしいぞ。そして5月24日から行方不明となっていた近隣マンションに住む11歳の男児のものと判明したんだ。被害者の口には、榊原生徒という名の犯行声明文が挟まれており、その残虐さと得意さからマスメディアを通じて全国に報道されたみたいだな。こんなのドラマでしか見たことのない展開よ。残虐すぎるわ。そして、6月4日に犯人から第2の犯行声明文が神戸新聞社に郵送され、報道はさらに加熱していくんだ。その後警察の捜査により6月28日に犯人を逮捕したらしいぞ。マスコミが報じていた推定犯人像であった、がっちり体型の30から40歳代と異なり、犯人が14歳の中学生であったこと、そして連続、小事件であることが判明したみたいだな。そりゃあまさかこんな恐ろしい事件の犯人がまさか中学生だなんて、誰も見当がつかないわよ。ただ連続で事件を起こしたって言っていたし、それぞれの犯行も気になるところよ。ここからは実際の犯行を一つ一つ見ていくぞ。恐ろしい内容になっているから心して聞いてくれ。わかったわ。まずは第一の事件からだ。1997年、平成9年2月10日午後4時ごろ、神戸市須磨区の路上で小学生の女児2人が、ゴムのショックレスハンマーで手にかけられ、1人が重傷を負ったらしいぞ。犯人がブレザー着用、学生カバンを所持していたと聞いた女児の父親は、近隣の中学校に対し犯人がわかるかもしれないので生徒の写真を見せてほしいと要望したんだ。しかし学校側は警察を通してほしいとして拒否したため、父親は兵庫県警察に被害届を出して、生徒写真の閲覧を再度要求したものの、結局開示されることはなかったみたいだな。まあ正直学校側も生徒の犯行だとは思っていないでしょうね。ただ後の事実により犯人逮捕後、学校側に対し、この時点で何らかの対応をしていれば第2第2の事件は防げたのではないか。結果的に犯人をかばっていたことになるとの批判が起こってしまったらしいぞ。ああ確かにそうよね。この時点でしっかりと対応しておけば、それ以降の事件が防げたのかもしれないわ。次に第2の事件だ。3月16日午後0時25分、神戸市須磨区優雅台の公園で付近にいた小学4年生の女児 A に、手を洗える場所はないかと尋ねたそうだ。そして学校に案内させた後、お礼を言いたいのでこっちを向いてくださいと言い、振り返った女児を発覚幻能で手にかけて逃走したらしいぞ。
結局女児は病院に運ばれたが、3月23日に脳挫傷によって命を落としてしまったんだ。八角幻脳って何？金槌の一種だな。さらに午後0時35分頃、別の小学3年生の女児 B の、部を、刃渡り13センチの小刀で手にかけ、2週間の怪我を負わせたんだ。かなりの手のかけ方だったみたいだな。相当無残な姿だったのか。でもよく一命を取り留めたわね。ああ、仮に静脈まで達していたら救命は不可能だったというぞ。まだ事件が続くのよね。この時点でヤバすぎて、鳥肌が。残念ながらまだ続いてしまうぜ。お次は第3の事件だが。少年はこの時誰かを自分の手で手にかけたいという欲求に駆られていたそうだ。彼はその時に知人の男子児童に特別支援学級の生徒がいることを思い出したぜ。うわ、もう嫌な予感がするわ。そしてその男子児童に興味を引きつけるものがあったと言葉巧みに現場におびき寄せたそうだ。そこで凶悪な少年は首を、めて命を奪いたいという願望があったからそれを試みたみたいだな。だがなかなか息を引き取ることはなかったから何度も何度も繰り返し。欲も加えてようやく望み通り命を奪ったらしいぜ。やばすぎる。ここでの犯行はまだ続くぞ。命を奪った後、間違いなく途絶えているのか。胸に耳を当てて心拍音を確かめたり、呼吸をしていないか確かめたらしいぜ。その後近くの人気の少ない施設の草が生い茂る場所に亡骸を隠そうとしたんだが、そこはフェンスで囲まれ軟禁状がかかっていたそうだ。なるほど。じゃあどうしたの？だからこれを破壊するためにホームセンターに行ってノコギリを購入したそうだ。そして軟禁状を破壊して目的の場所で遺棄したらしいんだが。だが何よ。まだ何か変なこと考えているんじゃないでしょうね。いや、その通りなんだよ。その日の夜、購入したノコギリを使って新たに手にかけたい。という欲求に駆られて実行に移すことを決意したんだ。やっぱりそうよね。そうだと思ったわ。というか、まさかそのノコギリを使って今回の事件の一番恐ろしいことに使うんでしょ？霊夢は勘が鋭いな。その通りだぜ。ここまでだけでも凶悪な少年が犯した犯行が非常におぞましく、卑劣なものだと思うんだが、正直ここからが本当に恐ろしい行為が始まるぜ。犯行後、彼は手にかけた男子児童の首を、リ、としてみたい衝動に駆られたそうで、それを実行に移したんだ。で、その後どうしたの？彼は生、を持ち帰るとそれを鑑賞して、その後何度も興奮を覚えたらしいぜ。そしてそれを自ら通う学校の門の前に遺棄すると、おぞましい事態が世間に明るみになったんだ。どうしてそんなことしたのかしら？校門前に置いたのは、自分の欲求によるものであったり、警察の捜査の焦点をずらしたり、自分が通っていた学校をノーマークにさせるためだったそうだ。だがさらに犯人像をぼんやりさせるために、一枚の紙に一連の犯行や、陣をゲームと称して、さらに犠牲者を出すというメモを書き上げたらしいぞ。なるほど。そのメモを挟んだってことね。そういうことだな。そのメモにはどんなことが書かれていたのかしら？気になるんだけど。彼は犯人像を自分とはかけ離れたイメージにしようと考えたそうだ。さらに白い紙に報道で自分の異名の漢字の読み方を間違えていたことを指摘するとともに、さらなる危害を加える旨を書いて、それを地元の新聞会社に送ったらしいぜ。この時彼は具体的な絵、目を受けていて、社会を恨んでいるキャラクターになりきって内容を記したみたいだな。この犯行を本当に中学生が考えたってなると、マジで恐ろしいわね。そこではターゲットとなる人間を野菜に例えたり、自身が手を下すのは自分よりも年齢の低い痛い気な少年少女だけではなく、大人たちをも簡単に手にかけれることができるという内容を記したそうだ。生、に挟んだ1枚目よりも文の内容も文字数も多いみたいだぞ。しかし警察の執筆鑑定により早期に犯人が特定されたんだ。これには凶悪な少年も予想外であり甘く見ていたと言及していたぜ。警察もよくやってくれたわね。特定が少しでも遅かったら、さらなる被害者が出ていたと思うわ。ただ、最初は犯人が中学生だなんて思ってもいなかったでしょうね。その通りだぜ。当時のマスメディアの多くは一連の犯行の犯人を、未成年の、それも中学生児童であるとは予想していなかったそうだ。大方は2枚の手紙の内容から、成人している男性を犯人像として予想して新聞各社が報道して、世論も先入観があったのか自然とその報道にうなずいたらしいぞ。まあ普通ならそう思うわよね。ああ、だがしかしその予想が大きく外れることになったってわけだぜ。2枚の犯人が自ら書いたメモによる執筆鑑定から真犯人が割り出されて、わずか中学生の男子の犯行であるという事実が発覚したんだ。それが大々的にニュースや新聞で報じられると日本国民の多くが衝撃を受けたみたいだな。凶悪犯の正体が実は被害者たちとそこまで変わらない。若い少年であったということもやはりセンセーショナルを集めた大きな要因だと言えるぜ。世間を震撼させるどころじゃないわよ。この真実を受け入れるのにも時間がかかりそうだわ。
というか、どうやってこの少年までたどり着いたのかしら？それは、字だぜ。字？文字ということ？一人一人の特徴が細部に現れる字によって犯人が特定されたわけなんだが、どのようにして容疑者の名前が浮上して検挙に至ったのかという部分が気にならないか？うん、超気になるわよ。なんでなの？序盤の犯行の際、一緒に挟んだ一枚目の次の、罪を予告するメモは、奇妙な雰囲気を演出したかったのか、フォントが縦長に奇抜な形で文字が書かれていたそうだ。そのため執筆による犯人を割り出すことはできなかったらしいぞ。ふむふむ。しかしより一層に犯人像をぼんやりとさせて撹乱させようとして、地元新聞会社に送りつけた手紙。つまりは二枚目の次の、罪を予告するメモでは、自分が自身につけた異名の読み方も間違っている指摘、さらなる危害を及ぼすこと。そして子供だけではなく大人もターゲットになることなど、内容が多く長文になっていてさらにフォントにも自身の癖が現れてしまったんだ。それが犯人特定の決め手になったの？ああ、地元新聞会社に送りつけた犯行声明文により、凶悪な少年が容疑者と浮上したんだ。その後彼は身柄を拘束され警察の取り調べを受けることになり、初めは一連の犯行を否定し認めなかったらしいぞ。だが、上記で説明した執筆鑑定の詳細な結果、証拠になり得る物品を見せつけると、泣いて犯行を認めたみたいだな。ここまで極悪非道なことをしておいて、何泣いているのよ。さらに真犯人であると断定の決め手になったのは、マスメディアしか知り得ない犯人が執筆した2枚の手紙の内容の多くを知っていたそうなんだ。そして詳しい内容や事態の特徴などを正確に話したためだったらしいぞ。その後一連の犯行の状況や様子、動機、目的、さらにその時どんな精神状態で犯行に及んだのかなど、事細かに証言して自供したみたいだな。なるほど。話しすぎてしまったのね。よく逮捕までに繋がったわ。今回の事件は極めて異例で凄惨すぎるものであったことから、多くの世間からセンセーショナルを集めたそうだ。これにより裁判側は少年法の規定に準ずるのではなく、精神鑑定の結果を公表することになったらしいぞ。どんな結果だったの？犯行時には妄想で作り出された別人格、二重人格などの症状はなかった。脳やホルモン、DNA などにも異常がなかった。精神疾患はなく精神年齢や知能も正常である。他者を攻撃し傷つけたいという激しい欲求、サディズムを持続的に抱く。自分が見た瞬間の光景を鮮明に記憶する素質あり、自分自身を大事に思っておらず他者の感情に関心がないなどの結果だったぜ。なるほど。また命を自分の手で刈り取ることに興奮と快楽を覚える人格者だということが分かったみたいだな。もちろん、逮捕された後は更生しなくてはいけないけど、こういった感情ってなくなるものなのかしら？一連の事態により従来の更生プログラムではあまり効果がなく、更生につながらないと法務省は考えたそうだ。そこで従来の更生プログラムが見直され改定され、これにより精神科医や専門的なカウンセラーが施設に配属することになったらしいぞ。さらに彼の場合は、彼の身を対象にする専属のスタッフが数名配備されて、疑似的な家庭を作るなどして特例な処置を実施したみたいだな。限界体制で取り組んだのね。ああ、その後施設に入ってしばらくは特に問題行動もなく順調にいっていたように見えたんだ。だが奇妙で恐ろしさを感じさせるアートを作ったりしていたらしいぞ。極めつけは彼が心を寄せていた母親のような精神科医の女性のことを、他の院生が侮辱して誹謗中傷すると彼は逆上して容赦なく、欲を振ろうとしたぜ。感情が抑えきれてないわね。大丈夫かしら？彼は一度違う施設に移されたんだが、その際他の院生たちから目を受けたそうだ。そんなさなか他の院生が偶然彼の正体が榊原であることを知ると、一部の院生たちに情報が漏れてより、目はエスカレートしてしまうらしいぞ。その影響なのかある時彼は刃物を振り、して、問題行動をとってしまうぜ。そうだったのね。教官たちが他の院生を避難させた後も興奮冷めやらぬまま、叫び声を上げていたそうだ。そして彼は刃物で自分の局部を傷つけるし、行為をしたらしいぞ。ちょっと、大丈夫なの？ちなみにここまで榊原のとんでもなく極悪非道な犯行を聞いてきてもらったんだが、実は彼は冤罪なのでは？という声もあるんだよ。なんですって、彼の犯行ではなかったということ？あくまでも噂なんだが、一部の世間では一連の犯行は、本当は彼によるものではなく、真犯人がいるとして警察による力か何らかの理由で濡れ衣を着せられた可能性がある。つまりは冤罪説が浮上したんだよ。でもどうしてそういう噂が立ったのかしら？何かしら不可解な点があったからでしょ？理由はいくつかあるぞ。まず第二の事件の時、現場検証や司法解剖では犯人は左利きと見立てていたそうだが、検挙された彼の利き手は右利きだったんだ。ほう？そして二つ目は使用されたノコギリだぜ。犯行で使ったものは糸ノコギリだったんだが、
正直糸のこぎりを使用して10代前半の男の子が切、するのはかなり難しいと思うぞ。それに加えて切、面を見てみると、一部に特徴的な傷跡があり、凶器として発表した刃物では絶対につかないとのことだぜ。なるほど。確かに話を聞いていると、若干のズレがあるわよね。そして三つ目は証拠は少年の供述のみというところだ。容疑者として候補に上がったのは、犯人が当てた2枚の次の、罪を予告するメモの文から、解析された執筆鑑定がきっかけになったと説明したな。だが実際に検挙の決め手となった決定的証拠は警察やマスメディア、一部の関係者しか知り得ない手紙の内容をこと細かく把握していたということ。そして自ら認めて自供したということだぜ。つまり何か物的証拠や指紋検証、DNA などが一致していたからではなく、すべて証拠は彼の供述、証言のみだったということだ。これに対して冤罪説を訴える人たちは証拠不十分であり、警察が取り調べの際に誘導尋問した可能性が指摘されたってことだな。なるほどね。なんか最後の最後に後味悪い感じになってしまったけど、これが事実でも事実でなくても恐ろしい事件には変わりないし、とんでもなかったわ。ということで、神戸連続児童、小事件を終わりにするぜ。最後までご視聴ありがとうございました。